タイムストープのランド購入方法について解説します。はい、こんにちは、八野誠でございます。今日もタイムストープのお話をしていきます。今回はですね、タイムストープやっとですね、 S タイム、ここねご覧ください、2218ということで2000以上のね S タイムがたまりましたので、いよいよランドを購入していきたいと思います。はい、ランドがですね、このトップページのここにあるね、ランドというところですね。で、こちらをタップして、はい、ランドのアプリが立ち上がりまして、で、地図が出てきますね。で、この地図で今位置情報で東京ね、私が住んでいるところ東京を表示されてますけれども、はい、ここの東京のこのね、5番の目に区切られたこの四角のエリアの土地を購入すると、例えばここですね、ここをタップして、で、こちら、はい、タップするとこういう感じでね、購入するのに金額がこう出てきますね。で、土地を購入するときは L タイムというねトークンが必要になるんですけれども、今ですね、毎日マイニングで稼いでるのは、まあ、タイムというものなんですけども、これを一旦ストーピングといって S タイムの方に交換します。で、その後ですね、 S タイムを今度はランド購入用の L タイムというものを購入して、そうするとね、ここに金額が出てきますので、その分で買えるということになります。これをね、今日は実践しながら、はい、説明していきたいと思いますけれども、じゃあまずですね、ウォレットの方に戻りますね。はい、はい、じゃあね、まずですね、やらなきゃいけないことは一つ目として、まず KYC が通ってないとそもそもストーピングができないので、まずやることは KYC を通してください。で、タイムストープですね、 KYC を通さないと全然ね遊べないっていうか、タイムを交換したりとか、タイムを使っていろんなことがまあできるんですけれども、タイムに交換するイコール KYC が通った人じゃないとできないということになってますので、まずはね、出席スコアを220以上にして KYC を通すというのがとにかく一番最初にやるべきことになります。で、KYC が通ると一通りのね、いろんなことができるようになりますので、で、その中の一つ、ストーピングですね。まずはこのストーピングをすることによって、この今上でね稼いでるこのタイムを、ストーピングすると S タイムというね、まあ、トークンに交換することができます。で、 S タイムはですね、ストーピングはですね、ここですね、私もこれまでに5回やってるんですけれども、KYC が通ると、まあ、ここがね有効になるの で、ここをタップすると、まあ、ストーピングしてくれて、で、1週間に1回ですね、一度ストーピングすると、その次のストーピングが1週間後ということで、ボタンが押せなくなるんですけれども、まあね、1週間ごとにストーピングすると、それまで稼いだタイムが、S タイムというね、トークンに変わります。最高ですね。で、私も最初はね、やっぱり初めて、S タイムをストーピングしたので多かったんですけども、ね、だんだんこう少なくなってきますね。はい。だ、毎週やってると、まあこんなもんですかね。だいたい1週間に200くらいっていう感じなんですかね。はい。で、まずね、タイムを S タイムに交換しますと。次にですね、一旦戻っていただいて、はい。今度は、S タイムからランドを購入するために L タイムという通貨を、トークンを、交換しますと。その場合はエクスチェンジですね。エクスチェンジタップしていただいて、はい。で、今ですね、from S っていうのが S タイムですね。S タイム、今2218あるので、これを、はい、ここを選んで L タイムですね。ランドを購入するために L タイムに変えます。で、先ほどランドの価格が2044ということなので、手数料1タウ取られるということなのでね、まあ2200あるので、まあ余裕ですね。あ、ダメですね。手数料分上乗せしないとダメですね。はい、じゃあちょっと手数料上乗せして、
それと手数料1タウ取られて残りが2044になるということなのでね、ここちょっと気をつけないとね、足りなくなるっていうことになるので、はい、これで問題なければエクスチェンジを押します。はい、確認画面ですね。 S タイムから L タイム2044に交換しますと。はい、ね、じゃあエクスチェンジと、はい、エクスチェンジサクセスフリーということで、はい、ね、S タイムが、はい、交換されたということですね。じゃあ戻って、こちらから戻って、はい、じゃあいよいよね、ランドを購入していきますけど、ランドを押していただいて、はい、でね、まあ世界中どこを買ってもいいんですけれども、まあね、まずは自分が住んでるところを購入するのがいいのかなと思うので、はい、私は東京のね、ちょっと西側ですね、はい、こちらをタップして、で水色になったらですね、こちらの右下のボタンをタップします。はい、そうするとね、こう出てきますので、先ほどね L タイム交換したので、ここにね交換した L タイム出てきてますね。で、はい、でここなんですけれども、毎日1タウずつ値上がりしていきますね。ちょうどだから1ヶ月半前くらいにね、タウ、あのランドの購入始まったんですけども、その時は2000タウだったんですけれども、1日経過するごとに1タウずつ土地が値上がりするということになります。で、このね、買った土地、今日だから私は2044で買いますけれども、これが例えば1年後にね、やっぱりあのタウが必要なので、この土地売りますって言った時は、この買った値段そのままで、払い戻してくれるのでね、あの後になればなるほど高くなっていくんですけれども、高くなったからといってもね、その購入したタウ金額でまた払い戻してくれるということなので、あまりここはね、あの高くなってても気にならないかなと、はい、いうことで、じゃあですね、ここの土地買っていきますけれども、シェアなのでここに1と入力すれば、はい、土地1個買いますと、はい、いうことでね、はい、そうするとね、1個1シェアで、まあ、2044タウするので、まあ、トータル2044と、はい、いうことで L タイムが消費されて0と、はい、じゃあね、早速購入と、はい、で確認画面が出ましたね。でコンファームと、で土地を持っていると、これね、土地1個につき1タウ毎日ね配当がもらえるということなので、ね、あのもう本当にタウ寝かしておくよりはランドを買って毎日ね1タウずつもらった方がお得ですよと。じゃあね、実際にちゃんと買えたかどうかというのを見ていきたいんですけれども、その場合にはまずは購入したところをタップして水色にして、そこで右上のねポツポツポツを押しますと。で押しただけではダメで、リフレッシュしますね。ということで私が、はい、ここのランドね、まだ一つ目の土地なので、はい、ね、1ランド1シェアーズということで4096分の1個を持ってますよと、はい、いうことですね。まあ11エリア1マスにつき4096個ね販売しているので、まあね、買いっぱぐれることはないかなと。で、はい、4096のうちの、まあ、あと4007残ってるので、ね、ここの東京のね、ど真ん中も、3986も残ってるので、まあ、慌てなくてもね、大丈夫です。まあ、仮にね、東京が売れたとしても、周りね、たくさん余ってますので、はい、ね、慌てず、まあ、溜まったら、少しずつ買っていけばいいのかなと。で、ランドがね、ランドを持っていると、何が有利かっていうと、毎日1タウずつ配当がもらえると。で、ランドを手放すときには購入した金額がそのまま戻ってくるので、あと手数料でなんか 10% 引かれるとか、そういうのがあったかな。はい、なので、まあね、ただタウを寝かしとくよりも使い道がないのであれば、まずはね、ランドを買って、利子をねもらうという感じですかね。まあ最近のね、仮想通貨の DeFi でいうステーキングみたいな感じですかね。本当に銀行であれば定期預金みたいな、そんな感じで、はい、考えていただければいいのかなと思います。はい、ということでね、今回は、ランド
の買い方を実演してみましたということで、もう一回ね、おさらいすると、まず KYC を通してくださいと。KYC 通さないと、もうね、このタイムストップでは全然遊べないので、まず KYC を通してくださいと。で、KYC を通したら、今度は、ストーピングということで、いつもね、時間でタウを作ってると思うんですけれども、その時間から作ったタウを S タイムというものにストーピングで交換しますと。で、その次に、まあ、ランドを買うのであれば、S タイムを L タイムに、エクスチェンジ、両替所で交換しますと。で、L タイムを、まあ、今日だと2044ですね。明日だと2045と、1日ずつ、値上がりしていくので、まあ、ね、あなたが、こう、ランドを購入するときの価格を、L タイム交換して、めでたくランドが買えるということになりますので、はい、この3つのステップですね。うん、まあ、とにかくやっぱり KYC ですね、まずは。まずは KYC を通してくださいと。で、その後ストーピングして、L タイムに交換してランド購入というのが流れになります。はい。時は金なり。時間を暗号通貨に変えるアプリ、タイムストープです。1日1回出席確認のワンタップで TAU という暗号通貨をマイニングできます。こちらのサムネイルの動画で登録方法や概要について解説していますので、参照して登録していただければと思います。この動画をスクリーンショットを撮っていただいて、QR コードを読み取ると解説動画が見れるようになっています。概要欄の方にも URL や関連の動画を掲載してますので、合わせて参照してみてください。